ホストバスアレナよりお送りしています。フットボールを愛する皆さんこんばんは。ジョン・カビラです。解説には中西哲夫さんをお迎え。キックオフの笛です。10分過ぎました。合わせた。折り返した。ドリブルで上がる。クロス。シュート。狙いすぎたようです。危険なタックル。スローインです。前半30分経過。スローインです。オフサイドの網にはかからない。ボールを囲んでいきます。中に絞ってきた。ハイボールを競り合う。ゴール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 。ダイナミックボール。窮地に立たされました。集中力を切らさずに臨んでほしいですね。さあもう一度見てみましょう。蹴り込んだ。ピッチを優雅に徘徊します。チャンスボールになるか。ガンガンプレスをかけます。必要にチェックを仕掛けます。動き出しが素早いです。シュート。ここで笛です。前半終了。前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします。得点は1対1。さて中西さん、ここまでの試合を振り返って。後半開始の笛です。後半10分経過。
崩すことができません。コーナーキックです。さあチャンス到来。頭でつないで、これはファールです。どこを狙っているのか。ヘッドでパスを送る。ここから打つのか。ディフェンダーに当たった。いいボールが出た。シュート。コーナーキックです。さあチャンス到来。戻してシュート。見たか、ゴール。再び引き離します。スロー VTR でご覧ください。蹴り込んだ。持ち出しが素早いです。交代選手がウォーミングアップを始めたようです。後半30分経過。ワンツを止めた。ここで笛です。行き詰まる熱戦に決着がつきました。接戦をものにしました。さて中西さん、試合を振り返っていかがでしたか。はい、非常に見応えのある試合でした。なるほど、どうもありがとうございます。そろそろお別れの時間です。実況は私ジョン・カビラがお届けいたしました。